ミスターアパッチ TV。ミスターアパッチ TV をご覧の皆さん、こんにちは。ミスターアパッチです。むちゃくちゃ疲れた。実はですね、昨日シンガポールで逮捕されました。逮捕ですよ、逮捕。ありえねえ。ガチでね、手錠をかけられて、そして犯罪者のような写真撮られて、血液まで撮られましたからね。なんだかんだですね、空港で揉め事があって、それが夜の9時、ホテルに戻ったのが朝の4時。実質ね、7時間かかりました。でね、別に特にね、誰かを傷つけた、何か物を盗んだ、いやらしいことをしたってわけではないんですよ。僕が捕まった原因、これね、皆さんにも起こり得る可能性があるので、ちょっと説明していきたいと思います。何が原因で捕まったかというと、実は、ここからですね、無事日本に帰国できた僕の方からお伝えしたいと思います。現地でもね、逮捕の理由をビデオ撮影していたんですけれども、今の方がいろんな人に話を聞いて確信に近いと思うので、お伝えしたいと思います。このね、逮捕の理由、リクマイラーの人でも、シンガポールしょっちゅう行ってる人でも、知らない人が多いと思います。しっかりこの動画を見てください。まず、逮捕の理由なんですけれども、現地の捜査官から言われた疑義が、インテンションの違い。インテンションって、要は、意図なんですよ。僕が空港にいる意図が違う。というのが僕の疑義です。これ意図が違うってどういうことって思いません？意図ですよ、意図。意図で僕、御用ですから。実際に何か犯罪をしたとか、アクションを起こしたとかいうことではなくて、その意図が僕の逮捕理由なんですよ。意図。じゃあ具体的にどういうことかと言いますと、今回ね、僕はA380 という世界で最も豪華だと言われている飛行機のファーストクラスよりもサービスがいいと言われているスイートクラスのチケットを持ってたんですよ。リクマイラーだったら必ず乗りたい機材じゃないですか。もう僕もそのうちの一人だったんですけれども、十分に時間があるので、スイートクラス、ファーストクラスの人しか入れないシンガポール空港になんと、プライベートラウンジっていうのがあるんですね。夜になるとそこ、ロブスターも出てくるんですよ。コース料理で食べ放題です。で、たまたまなんですけれども、そのプライベートラウンジで友達と出会いまして、それじゃあ一旦空港の外に出ようかということで、シンガポール入国しました。そして僕はトランジットとはいえ、多少時間があるので、ホテルも予約していたんですよ。なので、シンガポールを入国して、友達とシンガポールブラブラして、その友達は夜の便でシンガポールを出国するので、友達を見送るついでに、ロブスター食べようぜ。ということになりまして、ホテルを荷物に置いて、パスポートとボーディングパスを持って、またイミグレーションを通過して、プライベートラウンジに行ったんですよ。ここでね、僕、大きなミスをしてるらしいんですよ。現地の総領事館や弁護士の人にもちょっと聞いたんですけれども、実は制限区域内は飛行機に乗る人以外は入っちゃいけないらしいんですよ。それが一つのミスらしいです。そして僕、ロブスターを食べた後、友達と離れて、ホテルに荷物置いてあるので、ホテルに帰らないといけないじゃないですか。ここでね、二つ目のミスがあるらしいんですよ。これね、知らなかったんですけれども、トランジットって、1回しか入国できないんですよ。1回しか。もうね、ここからですよ、めんどくさくなってきたのは。もうね、夜の9時ですよ。イミグレーションスタッフがですね、なんでお前出たいんだと。僕はホテルに荷物があるからという、うんぬんかんぬというね、やりとりがありまして、もう基本できないと。だけど、お前がエアラインのスタッフに、エアラインのね、スタッフって言われました。エアラインのスタッフにお願いして、その名前を、ディレイト、削除してもらえば出れるかもしれないって言われたんですよ。で、エアラインのカウンターに行って僕の名前をディレイトしてくれとお願いしに行ったんですけれども、エアラインのスタッフができないと。だけど、一回イミグレーションのスタッフと交渉してみるということで、僕とそのエアラインのスタッフとで、またイミグレーションのスタッフに、交渉するために駆け寄ったんですよ。そしたらね、さっき話したイミグレーションのスタッフがいなくなってて、また同じ話をしたんですよ。僕はスイートクラスのチケットを持っているので、プライベートラウンジでロブスターを食べて、そして
で荷物をホテルに置いてあるから、もう一回だけ入国したいんだという話をしたんですよ。3回目のこの話でですね、ちょっと雲行きが怪しくなってきて、空港のそのカウンターのですね、裏の個室に連れて行かれましてですね、どんどん変な空気になっていったんですよ。もう個室に入った時点でね、1時間半ぐらい経過していたんですけれども、そこからですね、警察官2人が来てですね、また同じ話をして、なんで出たいんだ？お前の話は本当か？いつホテル予約したんだ？本当にホテルに宿泊するのか？お前は何者だ？もうね、いろんなこと聞かれましてですね、もう警察官とのやりとりがまた1時間半だったかな、もうそれぐらい経って。ほんで、その後にですね、カジュアルな服装を着たですね、空港の職員かなと思ったんですけれども、その人にまた同じ話をしたんですよ。後々分かったんですけども、その人、一番トップの捜査官なんですよ。また1時間半ぐらい説明したのかな。で、すべて終わった後に、捜査官が一言、逮捕。はでもね、よく考えてください。僕パスポート持ってるんですよ。搭乗券も持ってるんですよ。確かに荷物はホテルに置いてあるかもしれませんけれども、出国できる状況ではあるんですよ。その捜査官が言った僕の疑義っていうのが、お前は飛行機に乗るためにセキュリティエリアの中に入ったんじゃなくて、ロブスターを食べに来たんだろ？目的が違うって言われたんですよ。インテンションが違う。インテンションが違うっていうことなんですよ。要は意図が違うと。これね、確かに荷物はホテルに置いてあるかもしれませんけれども、後日ホテルのスタッフに言って荷物を送ってもらうこともできるんですよ。さらにお金も持ってるし、パスポートもボーディングパスも持ってるんで、このまま飛び立つこともできるんですよ。だけど、インテンションが違う。意図が違う。インテンションが違うってなんだよ、もう。それで逮捕ですよ。これはね、ひどい。ちょっとね、もう一回整理させてください。僕は確かにロブスターを食べたいところもあってイミグレーションを通過したんですけれども、でも飛行機に乗れる状況なんですよ。パスポートと搭乗券持ってるんで。あとトランジットで入国は1回だけというルールは知らなかったにしろ、2回目のアクションが起こしてないんですよ。だからそれも罪をまだ犯してないんですよ。なのに、インテンションが違うって言って、逮捕です。で、この後にですね、捜査官からですね、お前お金持ってなかったり、なんか届けてほしいものがあるならば、大使館に連絡することができるけれども、どうするって言われて、僕お金持っていたんで、断ったんですよ。やっぱりね、これ、電話した方がいいです。捕まったなら。自分の状況を知ることができるかもしれないし、あと、過去にいろんな例があると思うんで、その情報を知ることもできると思うんですね。弁護士とかの連絡先もわかるので、その時点でですね、連絡して、ちょっとアクションを起こせばよかったなって、今反省しています。とりあえず、英語がね、よくわからないままですね、壁に向けさせられて、後ろ手に手錠をかけられて、大脇警察官に抱えられて、空港の中歩いて、特別ゲートから出て、目の前に警察の車。本当にね、リクマイラーの人、シンガポールよく行く人、気をつけた方がいいですよ。シンガポールは厳しいです。結局ね、A380 乗れなかったんですよ、もう。初めてのスイートクラス A380。前日に捕まるという。むちゃくちゃ乗りたかった。さらにね、シンガポールにいる間ね、ずーっとひどい下痢だったんですよ。ラフルズっていう現地の病院かな、細菌関係の下痢止めの薬もらったんですけども、全然効かなくて、日本に戻ってきた瞬間、ピタって止まりました。ピタ。この後はですね、過去の現地の僕から、留置所の様子、そしてパスポートが戻ってくるまでをお伝えしたいと思います。これを見てる人もなかなか逮捕される経験がないと思うんで、結構やっぱりね、悲惨ですよ。まず着いて、もうガッチガチですよ。本当にああいう鉄格子があるわけですよ。もう一つ一つにチェックがあって、僕両脇抱えられてるんですけども、その警察官同士が OK かどうかっていうチェックをしながら中に入っていくんですけれども、まず最初にですね、待合室みたいな部屋で、レールがあるわけですね。小さい部屋に。何にもない、もうコンクリートの壁ですよ。そこにレールがあって、まずそこのレールにですね、片手手錠あって、そこのレールにもう一つの反対側の手錠をかけて、もう握られないようにする。
そして次にですね、写真ですよ。犯罪者のような写真。こう、正面、横、反対、そしてですね、血液採取。さらにですね、もうすべての手のこの指紋、全部取られましたからね。そしてなんか多分なんですけども、その間、捜査をするために捕まえましたっていうドキュメントを多分ね、やり取りしてるんですよ。で、それが降りたら、一旦留置場出ることができるんですね。コンクリートだけの汚い部屋。唯一そこの留置場の中だけは手錠を外してもらうんですね。トイレしたくなるじゃないですか。トイレもちろん扉ありません。ちょっとした壁があるんですけども、上からは監視カメラで丸見え。トイレットペーパーありません。僕ね、今体調悪くてお腹下してるんですよ。唯一ね、水は出てるんで、それでお尻と手を洗ってですね、もう屈辱的な夜を過ごしましたね。留置場、皆さんピンとこないと思うんですけども、入ってもう1分も経たないうちにもう本当に嫌になりますよ。ああいった刑務所とかで何年も過ごすと、もう本当に精神状態がおかしくなるんじゃないですかね。それからようやく、もう本当に何時間経ったかわかんないですけども、1時間2時間ぐらいなんですかね。でようやくなんか許可が下りて、留置場出ることができて、その後警察官がホテルまで送ってくれるのかなと思ったら、そういうこともなく、当たり前か、自分でタクシー捕まえてでホテルまで行くわけですよ。でその後にですね、もう帰ってきて4時ぐらいからですね、もう飛行機の次の日飛ぶ予定だったんで、飛行機もう本当に疲れて眠たいんですけど、もうそれでもスケジュール変更して、もうそれだけでも1時間ぐらいかかったかな、なんだかんだ。シンガポール SIM ゲットしなかったんで、スカイプで固定電話をかけることができるんですよ。今回のスケジュール手数料を払って変更することができたんですけれども、本当にね、苦い経験でした。さらにね、もう一番乗りたかったね A380 というね、超豪華なスイートクラスがあったんですけれども、それね、逃してしまいました。今ですね、ポリスエアポートって言って、空港警察から帰ってきたところなんですけど、今日パスポート戻ってくるはずだったんですよ。ところが今日戻ってきませんでした。マジ参ったな、これ。シンガポールの日本領事館に電話して、ちょっと弁護士の人の電話番号とか聞いて、ちょっと相談してみたんですけども、とりあえず基本いつになるかわからないと。でもその捜査官任せなんですよ。僕のその犯罪って何なのかっていろいろちょっと弁護士さんと僕の経緯を話してたら、飛行機に乗る意思がなく、空港の中に、友達を見送るとか、そういう意思があるだけで、そういう疑義がかけられて、捕まるケースがもう少なくあると。もう本当に僕はレアケースらしいですね。すごいですよ。俺レアケースのうちの一人になったんですよ。もう本当にね、大変。もう本当に A380 乗る予定だったのに、マジショックですよ、マジ。未だに下痢中ですからね。体調も悪いし、本当に。で、一応明日また戻ってこいと。で、明日パスポート戻ってくるかどうかわかんないんですけども、とりあえずまた明日行くことになってるんで、また報告したいと思います。かなり落ち込んでます。ついにですね、パスポート戻ってきましたよ。もう本当にね、長かった。3日目に取りに来いって言われて、エクステンション延長されて、ようやく4日目、戻ってきました。パスポート見えた瞬間、泣いちゃいましたね、本当に。マジで。そしてね、なんか刑務所から刑務所で言えばもう警察署から出た瞬間の太陽の眩しさ、犯罪者の気持ちがすっごく分かりましたね。そしてね、ゲートにいるね、警察官がね、みんなね、喜んでくれるんですよ。やっとパスポート持ってよかったなって言って、またそれ見てね、泣きそうになりましたね。もう本当によかった。これで帰れる。